いいですか？めっちゃダメですよ。今。待ってた方がいいと思うよ。出して出してって言って。お母さん。じいちゃんお母さん来るんだ。お母さん。あれ。ジェームス君覚えてる？ジェームス君のお母さんだって。お母さん。でも全然ジェームスの反応が小さい声だねさ、お父さんは。この子はでも間違いなくサイズもちゃんとオスの基準に達してるし。この微妙な距離感がちょうど10キロですわ。でもお母さんの方がちっちゃいんだじゃあ。ジェームス、あれまだ来て1ヶ月が経ってないんで3週間ぐらいですんでね。ジェームス君、もう連れて待ってますけども。ジェームス君。縁というものはほんまにね。ごめん。本当にごめん。